はい、今ね、陸亀ベビーたちのいるケージに来ています。右側はロシア陸亀だけ飼ってるケージなんですけど、ロシアはね、食欲もすごいんで、他の亀たちと入れちゃうとね、他の亀たちがあんまり食べられないんで、もうこっちに完全に分けて住まわせてますね。こっちにね、今ちょっといっぱいいるんですけど、6匹いますね。ケズメ3匹、イベラギリシャ2匹、マルギナータリクガメ1匹ですね。これね、もう一時的にケズメたちをね、ちょっとここに住まわせてるんですけど、ケズメのケージの準備ができたんで、新しいとこに引っ越しさせたいと思います。よし、じゃあケズメたち行くぞ。90センチのグラステラリウムの前に来ています。ここはね、以前ケズメとロシアのベビーが住んでたケージで、その後ね、一瞬だけハコガメ2匹が入ってたんですけど、ハコガメたちはね、屋外飼育に切り替えましたんで、今はここが空いてます。で、ここにね、ケズメのベビーたちを入れていきたいと思います。変更点はね、まあ、このダントツロングサイズは昔からあったやつで、保温球もここにあったんですけど、今はちょっと寒いんでね、ここの保温球を100ワットに変えました。これでね、この下が結構いい感じに温まってると思いますね。100ワットでね、強いんで距離が近すぎちゃうとね、生体にダメージがあるんで、ちゃんとね、温度を調べて、もう一番中心で36度。まあこれだったらまだ大丈夫だね。周りに行くともう31度、28度とかね、もう本当のど真ん中以外は、まあ、こんな感じですね。27度とか28度。まあ亀たちも利口なんでね、ずっとここにど真ん中にいることはないん で、ダントツロングサイズの下が 26.8 とか、まあ、場所によって違うな、25度。まあ今これね、開けちゃってるとどんどん温度下がっちゃうんで、ちょっと閉めましょうか。よし、じゃあケズメベビーを連れてこよう。よし、じゃあゴー。ほら、どうだ。よし、まずはあったかいとこに置いてみよう。さっきね、餌食べてるところね、こっちに連れてきちゃったんで、ちょっとこっちにも餌皿を置きましょう。よし、ここにしようかな。こうだったらね、撮影もしやすいね。ちょっと連れてきてみるか。はい、ほら、食べるかな。ケズメの色はどんどん変わっていくんですね。この2匹がこの間ブラックアウトで買ってきたやつですけど、こっちのね、ケズメももう少しね、この色に近かったんですけど、色がね、ちょっと暗い色になってきましたね。だからこのハイポタイプもね、ずっとこの綺麗な白い色かどうかっていうのはわからないですね。いや、すごい黒っぽくなった。まあどうなるか楽しみですね。ちょっとね、温度が下がっちゃうんで、ちょっとここ閉めましょうか。よし、ほら、このケージは結構ね、高さも45センチあって広くてね、温度が温まりにくかったんで、ベビーたちをね、ここから小さいケージに移してたんですけど、今はこの100ワットの保温器をつけたんで、まあ、これだったらね、ここもちゃんと温まるんで、ベビーたちを連れてきても大丈夫ですね。ほら、こっちの右側の方がね、ハスクチップで、こっちがね、ウォールナッツサンドなんですけど、今までの傾向だとね、あんまり暑すぎるところだとね、寝ないんでね、多分寝るのはこっちだと思うんで、こっちにね、シェルターを2つね、並べてみたんですけど、この後どう動くか、
動きがある前ちょっと待ってみるか。はい、今10分くらい経ったんですけど、1匹はねこの餌皿の上で寝ちゃいましたね。あとはあっちの奥の方に行ってますね。ハイポタイプが温まってるね。あそこであれがもともといた毛爪ですね。まあここはねもともと住んでたとこだから、あの子は多分慣れてるとは思うんだけどね。あら寝ちゃったね。気持ちよさそうだね。もうちょっと待ってみましょうか。はい、また10分くらい経ったんですけどね、さっきこっちにいた亀たちがこっちに移動しましたね。ダントツロングサイズの下と、あとはシェルターに一匹入ってますね。湿度もね、あの猫型の自然気化式の加湿アイテムが入ってるんで、まあ 50% から 60% ぐらいはね、維持できますね。多少こっちの方は乾燥気味になるんだけど、まあね、100ワットの保温球だからね、多分乾くよね。たまにこっちの方はね、霧吹きで加湿してあげたいと思いますね。お、出てきたぞ。ケズメはウォールナットサンドが似合うね。砂漠感が出てね、いいよね。このシェルターをこういう風に並べてね、こっちのスペースとこっちのスペースをねちょっと分けてね、隠れ家的な感じでこっちの広いスペースがあるといい感じですね。あと結構暗いところも好んだりもするからね。このダントツロングサイズの下が薄暗くてあったかいっていうね、多分カメたちは好きなんですよね。でこっちの手前の方にはこのね、上にフルスペクトルライトがねついてるんで、ここら辺は手前の方が紫外線が強い感じですね。よし、じゃあ今日はこんなところで終わりますか。ねえ、この子たちが成長してね、もうこのケージが狭すぎるってね、早く言いたいですね。いやー、今こんな感じです。本当に成長が楽しみ。じゃあ今日はこのまま終わりましょうか。それじゃあ皆さん、またねー。